ばんは。つぼゆうすけさん、ありがとうございます。そう、今日アイライン女髪に引いてみました。メイク違う。なおくんさん、修造さん、ありがとう。いや、長い1週間が終わりましたね皆さん。バンジャラモンスターさん、りょうすけさん、ありがとう。 iPhone12 Pro 予約してないです。まだしなきゃ。さっき帰ってきまして、何もしてないです。もうね、ずっとね迷っとんよ本当に。どの色にするかずっと迷っとってから、なんか朝配信終わった後から、あ、ゴールドもいいなって思い始めて、ブラック、パシフィックブルー、ゴールドで迷ってます。あと何があるんだっけ。シルバー、プロは4色展開。そう、もう増えちゃった選択肢が。優柔不断さ全開。そうなんですよ、プロのゴールドはギラギラですごい。本当、ケースは透明なのにするの。私ね、ケースね、いっぱい買っちゃう人なんですよ。いろんなやつをコロコロしちゃうから、なんか多分透明のもゲットすると思うしみたいな感じですね。ラベル剥がしてました。うん、難しい。もうどうしよう本当に。アーモンドどうしよう。アーモンドしよう。今日ストーチの本買おうか迷ってたらミチが載ってたので買うと決めました。何の本ですか。ストーチの本、 STU ウォーカーとかじゃなくて、なんだろう、ストーチの本。純正のクリアケースは模様が入ってる。その純正のねケースがね、あんまり見方が分かんなくて見てない。メール見て肉まん買っちゃった。肉まんでかいのでも足りんかったんやけど最近やばいかもしれん。アモズさん、ダダダダムノさん、ありがとう。最寄りの駅にミチがいるポスターみたいなのあってびっくりね。ありがたいです。ほんとマジスカさん、アモズさん、イシケンマシンさん、ありがとう。アーモンドクロワッサン、みちが飲んでたぶどうの炭酸水まだ売ってた。嘘。スカパラダさん、アモズさん、ありがとう。古くない、ガッキーのやつ。そう、ガッキーさんのやつ。ご飯食べたのに色あんま落ちてない、すごいねえ。カラコンしてるみたいじゃない。そんなことない、こうやってこうやってたら。コウさん、アモズさん、ありがとう。日曜日岩壁落ちたから鬼滅の刃見に行きます。あら、いいね。純正のイントネーション、純正でしょ。スカパラダさん、ありがとう。ヒクマンは右耳用と左耳用で2個は必要。ヒクマン、あんま耳があったかい。お、教授さん、教授さん、お誕生日おめでとうございます。よっ、よいしょ。教授さん、おめでとう、おめでとうございます。おめでとう。
教授さん。パシフィックブルーがダントツ一番人気だよ。さ、新しい系やん。だって新しいもの好きがか、本当にもう携帯機種変したいってなってる人が12を買うでしょ。そしたら新しいもの好きの方が集まることになるじゃないですか。で、その新しいもの好きが集まったら、そりゃ新しい色が人気になるのは必然よ。うちにバッカスあったけど、みちもう食べた？食べた。バッカス大好きなんですよ。バッカスチョコレート2個買った。これは山本アンナちゃんがくれたリップです。キヨさんありがとう。部屋の色的にかな。容量は一番でかいやつがいいな。カムカムさんありがとう。純正、純正、平成とイントネーション同じ。え、わかりやす。純正。リックさんありがとう。純正、純正ですよ。言いにくい。純正、純正って言われてもんってなりそう。セリアさんありがとう。純正だな。そもそも青が好きな人もいるのです。まあ確かにね。まあそりゃそう、私もあの青好きです。最近押してます。おー、ありがとうございます。なんで知ってくださったんですか。前髪伸びたくない。ラミー派です。私はバッカサーだな。ネムステにマカロニ鉛筆さん出た。何歌ったのね。シティリバーさんありがとう。ねえ、もう一度だけ、もう何回もやろう。ティリバーさんありがとう。ユキさんありがとう。未知の純正パターンの人 2% もいない。純正、嘘だ。人生みたい。それもまた人生。メーカー純正。ようわかるね。じゃあさ、私のさ、世界にさ 2% もさいないようなさ、イントネーションでさ喋ったさ、私の純正がよく伝わりますね。すごくない？アツシさんありがとう。今日前が分けてたね。ゆきさんありがとう。
ふーちゃんと一緒に行ったスタバのチャイティーラテって美味しかったの。自分いつもチャイティーラテ飲むんですよ。そうだからふーちゃんにおすすめしたの。でもふーちゃん美味しいって言ってたよ。ふーしえさんありがとう。自分も最近道にはまってるなって自覚あるわね。話し会もね来てくださって、配信も見てくださってハマっとるな。マリオカフェ&ストア、ユニバで。モカドンさん、モカドンさんお誕生日おめでとうございます。よよいしょ、モカドンさんおめでとう、おめでとうございます。おめでとうございます。ほい、今日ラグイじゃないわ、ラグイだ。眉毛好き、ほんと。エミケンさんありがとう。確かにチャイティーラテ苦手。いやでもね、あったかいのやつならね美味しいよ。冷たいやつよりあったかいやつの方が飲みやすい。ミスの配信見ると君のイメージ金木犀が頭に流れてくる。やーばー、ビビッと来てるよ君のイメージ金木犀よ。あれハモりたい。カニクリームコロッケ最高ね。三谷金二千人さんありがとう。ふふ今日のチャモのサービスショット可愛すぎて草でしょ。今日はでしょ、このコメント見るの2分後。お間に合った、追いついた。追いつけないまま大人になって。金木犀が読めるなら裏公園も読めるよね。タンポポでしょ。この前それ知りました。今日二重感がいつもより強いのは気のせい。アイライン変えたんですよ、わかります？この引き方を変えたんですよ。こういつもは垂らすように引いてたけど、今日は横にこうシュッて横に引いたんですよ。ね、こっちの方が目でかく見えん？どうでしょうか。スランプくんさんありがとう。わかりません。ルーム長さんありがとう。うん、昨日スクエアの新しいアルバム入れたいけど他におすすめの曲あったっけ。いや全部おすすめだからね、もうね選べないですけど、ユニゾンスクエアガーデンさんはね、ユニゾンって略すよ、スクエアじゃなくスクエアって呼ぶ方めちゃめちゃレア、多分私の純正くらいで。ディファン入れればもっと目がでかく見えるよ。まあいいや、目はね。でもね、なんかコンタクトカラコン入れてきましたけど、私今までの人生あのね、カラコンはねいらないというかしなくていいって思った。なんかやっぱ人工的にどうしてもなっちゃうから
輝きとか可愛くなる、なれるけど、なんか死んだ目になったりとかすることがあるからあんまり入れないですね。でも遊びに行く時とか日が強そうだなって時はなんか UV カットになるから入れたりもするけどね。アイラインって本当に顔が変わる。それの夏目さん、ホーポンさん、リクさん、ありがとう。何まんを食べた、特大豚まんみたいなやつ特大。おみちがメイクで特に力入れてるところはどこですか。力を入れてる、どこだろう。ない全部同じぐらい、全部同じぐらいだから良くなるのかもしれない。ダメだ、またラグいわ。リックさん、天使の絵の具さん、ありがとう。スクエアでユニゾンってよく分かりましたね。なんかツイートしてたよね。見てますから、メールの返信とかいろいろね。チークちょっと高い位置に入れるといい。でも高い位置に入れてる私、ここら辺。オバリナさん好き。ミステルライト、めっちゃいい歌それ。ていうか MV が綺麗。ていうかあの自己中の乃木坂さんの自己中身がないテールライトの MV、 あの斉藤飛鳥さんがいるところのさ光ってる場所にさ、ちょっと似てないって思わんかった、誰か。で指原さんのカラーコンタクトが一番好きです。でも一番自然になんか見えるし、自然に可愛くなれる気がする。シアラさんのカラコン一番持ってますもん今私。ブルーさん、ありがとう。マーメイドスキャンダルス、マーメイドスキャンダル、ナオヤさん、ありがとう。いいよね、全部良すぎてね、選べない。リクさん、ありがとう。わ、ゆうゆうさんタワー、これありがとうございます。ゆうゆうさんタワーありがとう。なにこれ、勇者ん、組体操。あ、最近夜配信短い感じする、寂しい。最近結構この時間にいろいろやってて、お仕事この時間に帰ってくることが多いからですよ。すまん。最近ピンクのカラコンは、まあ、うちがピンクのカラコン入れたらひなぎくになるからね。ほじさん、ありがとう。これゆうゆうさんのさ、何クマなの？ MV も見た方がいいですか。でも今回のアルバムはミュージックビデオいつものより私めっちゃ好きだから見てほしい全部。君の瞳に恋してないのミュージックビデオもめっちゃ好きなんですよ。なんかワンカットみたいな、ワンカットみたいな撮影方法だから。でも今回のやつは世界観がめっちゃ好き。
クマピラミッド、ほんと運動会タワー、ん、クマピラミッド、クマピラミッドですね。親がお洋服を届けに来てくれた。 Why is she so white? It's fancy. Do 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 ピラミ、ん？タワー、クマピラミッドタワさん、クマピラミッドタワーありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。すいません、遅くなって聞くのが遅くなっちゃってごめん。この顔文字かわいいでしょ。リクさんありがとう。最近夜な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 ドライブ聞いてる。東の空から夜な夜なドライブ、チクタクチク揺れる揺れる。東の空から夜な夜なドライブ、チクタクチク揺れる揺れる。ツッツッツ、ドゥグドゥグドゥドゥルドゥドゥルドゥドゥドゥ。パンジャラモンスターさんありがとう。いつも髪ってどうしてるの？ファンの方がプレゼントで送ってきてくださるんですよ。結構いろんな方がその配信で使うようにこういう何画用紙みたいな、ありがたいです。とっても助かってます。浴衣の道を思い出して忘れられない一日でした。浴衣、バンジャラモンスターさんありがとう。よし、オンラインツーショットどうなんやろ。どうなんだろうってなるけど、一日しかないからね。ぜひ来てください。ちょっと楽しそうでやるの。テールライトの浴衣の障子が道に見える現象。うそん、実は実はもうね、好きっていうこと、あのがあれがご本人様に届いて、ちょっとちらっと出演させていただけたらいいんですけどね。プレゼントいつ渡そうと思って、早いちね。ねえ、ツーショット撮れたから楽しみに。嬉しい、私も欲しいそのツーショット。
き目がされ続けて早3年ツーショットは全部押しましで全部ん全部押しましで全部ミシンに使ってしまった。ありがとう、いっぱい撮りましょう。いっぱいかわからんけど、キャットが絶対可愛いよ。みちが言うならツーショット行こう。来て来てほしいよ。どんなポーズにしようか今から考えてるよ。ソーシャルディスタンスポーズ、何がいいかね。あれやりたい、ズーム会議してた途中で止まる人の真似みたいなみたいな、いやメガネじゃないな、なんかみたいな感じのみんなはもっとね決めた顔の方がいいかもしれんけど。バワです、こんばんは。こんばんは。ツーショットちょうど誕生日の日、いいじゃん。ツーショットはハッピーで撮ろうと企んでるけど、みちもグラサン用意しといて。ハッピー用意しとかなきゃ、あの形似てる形をしとかなきゃね。ツーショットに押しましはない。そうなの。タイパンツを送ろうと思ってたら早くも秋になっちまった。嬉しい。タイパンツ、オンラインのツーショットならキスも OK なのか確かに。分によって髪変えたりする、迷ってる。変える。一日しかないしね。髪ぐらいでいいなら全然変えますよ。ときめっきーさんありがとう。お時間ですね、いきます。13位シティリバーさん、12位エムケンさん、11位ブルーさん、10位アモズさん、9位ホジェさん、8位リクさん、7位コウさん、6位セリアさん、5位ギルスさん、4位ダダダダムドさん、3位ユキさん、2位ツボユウスケさん、そして1位はドルルルンシャンユウユウさんでした。ありがとうございます。そして今日のラッキーナンバー22位はドルルルンシャンカラフルベリー22さん、ありがとう。はい、それでは今日も一日お疲れでした。ありがとうロバイチラポイスミッチュマザーズー、明日9時からです、配信土曜日だからいっぱい寝てね。おやすみなさい。